ービス。お呼びでしょうか。大したことではないのですが。大したことではないのですが。よく聞け。日没までに聖騎士様の剣を引き抜かねば、村人に課す取り立てを今までの10倍にする。むちゃくちゃだ。水が枯れたままじゃ10倍どころか1本分の酒も作れねえよ。これは罰だ。聖騎士様を侮辱しただけでなく、大罪人7つの大罪を友などとのたまったからだ。くそ、リードはバカなことさえしなければ。リード！またお前か。ガキじゃ面白くもなんともねえんだよ。取り立て20倍にすると、お前なんかに抜けるわけないだろう。いい加減にせい。村長、わしが酒造りの誇りを傷つけたら誰じゃ。リードか。違うぞ。あの子の行為はいつだってわしらの気持ちの代弁だったのではないか。ねえ、俺もお手伝う。俺もだ。ミード、一緒に抜いてやろうぜ。おい、おめえら俺たちの話聞いてたか。20倍だぞ、20倍。よし、行くぞ。ピクリとも動かねえでやんの。俺たちは貴様らの安酒で飲み直しだ。
休んでいいんだ。よっ。バカだ。聖騎士様にしか抜けない剣を。ガキが…ねえ、兄ちゃん、ひょっとしたら本当に…おう、ひょっとしなくても、俺はただの立派な酒場のマスターだ。そうじゃなくて…ミイダ、すまなかった。わしたちを許してはくれないか。行け。ミイダ…ミイダ…ごめんな。ミド。
こっちこっち。はい。ああ。姉ちゃん、うちの手伝いとかしたことねえだろ。見ててわかんだよな。全然なってねえもん。こら、ミード。偉そうなこと言って。あんたはもっと反省しな。あんまり調子に乗ってたら白夢の森に放り込んじゃうよ。やだ。白夢の森って？聖騎士も近寄らないおっかない森なんだ。おばさん、いい子にするからそれだけは許してよ。本当かね、この子は。約束するって。おばさんの目ごまかそうったってちゃんと見てるからね。